とな景色ね。小説の舞台になりそうじゃない？休暇中だぞアリス。そういうことは帰ってから考えるさ。そうね。美しい場所だった。ここならきっと仕事を忘れてゆっくり休養できる。幸せな休暇になりそうだった。アリス！アリス！いやアリス！そう、全ては夢から始まったのだ。原稿に書かれてたことが本当に起きたんです。こいつは妄想なんかじゃない。現実にヤバいことが起きてる。奥さんの死がよほど答えたんだろう。嘘だ。俺が病気だっていうのか。危ない。うお、逃げろ。気がついたかね。あら、ヤバい。バリ、危ない。うわ、俺はアラン・ウェイク、作家だ。何かとても重要な理由で俺は急いでいた。気づいた時には遅かった。この物語で重要になってくるのはやはり闇、光、それから小説。アリスを救いたいがために全ての行動を起こすわけですけど、果たして正しいのか正しくないのかもアランにとってはわからない。闇の存在というのがまあ正体不明なんですけど、とにかくアランを目指して来てるんだってことがまあ途中から分かってくるわけですね。そういう闇っていうものの怖さが本当にもう全編にわたって光の存在のありがたさというか。明かりを、明かりをつけろ。自分でも情けないんだけど、いきなり暗くなっちゃうとダメなのよ。主人公はランウェイクの奥さんで、旅行へ行こうよって誘いをかけて、このブライトフォールズっていう美しい街に連れ出すんですけれども、行った先で、彼女は突然の失踪を遂げてしまうという、いろいろ謎に満ちた人物なのかもしれません。アラン自身が考えていることが本当なのかなとか、どこに真実があって一体過去に何があったのかとか、ストーリーの中にこう飲み込まれてしまうようなパワーがすごくこのゲーム自身にあって。愛してるわ、嘘つきでもね。ありがとう。バリー・ウィーラー、彼のエージェントだ。ウェイク氏に用があるなら俺を通してくれ。バリーはアランの、まあ、幼馴染でミステリー作家であるアランの、まあ、エージェントをやっているという、結構明るい感じの、そんな感じのキャラクターですね。闇の中から何かがこう出てくるとか、それに対する恐怖感とかっていうのはセリフの中にもあるんですけども、おアラン今何か動いたぞみたいな、現実から悪夢にこう引き込まれていくような様、引きずられているんだけども、その中でもアランを助けてあげたいとかという思い、ユーザーの方もバリーと同じような気持ちで作品に参加できるような、一つの映画のこう主人公になった気持ちで、やっていただきたいなと思いますね。これは現実なんだぞ。俺はアリスを見つけ取り戻す。急げ。あれはすぐに気づき戻ってくる。やばい、やばいぞ。落ち着いて。気分はどうです？ウェイクさん。ありがとう。アラン。これでアリスに会える。終わらせるんだ。彼女は二度と戻らない。